夢を描き、それがある種の自分の人生に対するビジョン。自分の夢も明確に持たずに、自分の人生に対するビジョンも持たずに、ただ生きていくために給料もらいに行くと。でも今は現状それしか仕方ないじゃんと言ってる間に人生あっという間に終わるから。あっという間ですよ。あっという間に50代になり60代になると。そうは言うけど現実はこうだからって言って目先のね、そんな夢物語ばっかり語っててもダメだと。とりあえず目先の現実を踏まえてとか言ってる人ほど、その現実の世界から逃れられないまま人生が終わる場合が多いと。現実が厳しいからこそ、自分の夢を、自分の人生に対するビジョンを僕はしっかり持つべきじゃないかな。志高く。